うまそうというか、まあうまいだろこれ。うまいね。マーラー料理対決、おつまみレシピ編ということです。はいはい、皆さんこんにちは、料理のお兄さんリュウセです。あなたのいつもそばにいます休日課長です。伊地知清です。今回ですね、はい、我々辛いものが大好きな3人のために味の素さんがですね、うん、対決の場を設けてくださいました、うん、マーラーアレンジ料理対決をですね、うん、することになっております。はい、はい、ありがとうございます。詳細はですね、概要欄に第1回の動画が、ございますので、うん、そちらをご覧いただければと思います。対決のルールはですね、一つでございます。この味の素の、マーラー麻婆豆腐を必ず使っていただくことになります、うんうん、今回の、対決の題はおつまみレシピです、ね、うんうん、僕らね、飲んでるんですもんね。そうですよ、はい、前回は僕はマーラー油うどん、うん、を作らせていただいたわけなんですけども、今回はですね、はい、休日課長に、はい、お料理を披露していただきます、はい、そうですね、もうね、リュウチさんで負けないですよ。本当ですか。はい、もうあれはとにかくもう飲みたいと思ったらパッと作れる、そんなものを用意してきました。まあ、でもね、一番ね重要ですからね、そこはね。うん、そうだね、今飲むぞ、食べたい、作れたぐらいのテンポです。僕も非常に楽しみな、意気込みを語ってやってて、ありがとうございます。はい、それではですね、マーラアレンジ料理対決第2戦目スタート。マーラー麻婆豆腐のソースを使ってお題おつまみレシピにあった。これですね、この真ん中の下の何すかそれ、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 これ四川餃子を作っていきます。いやいやいや、餃子じゃないでしょ絶対。いや正直僕も自信がないですよ。材料はこちらです。マーラー麻婆豆腐1パック、冷凍水餃子6個、うん、そして輪切りのネギ、よくスーパーとかで、ね、うん、コンビニでも売ってます、うん、これだけ。え、ちょっとこれだけですか。はい、これ大丈夫ですか。これね、変なことしないっていう、ね、変なことしない、変なことしない。まあ言うたらこう会社帰りとかに、はい、コンビニで揃う、あ、はい、なるほどね。家に帰って、まあ、すぐこう酒と合わせられるっていう、うん、まあ確かにおつまみレシピとしてはかなりポイント高いす、ね、はい、すごい意識しました、はい、ちなみにこのマーラー麻婆豆腐、全国のスーパーやセブンで売っていますよ。冷凍水餃子をですね、水餃子って作り方がですね、パッケージ書いてありますから、うん、その通りに作ってください。実はですね、いろいろ買ってみたんですけど、うん、全然違うんですよ、そのものによって作り方で。これね、統一するよりはその作った人がこうしてくださいって言ってるように作るのが一番です。なるほど、うん、今日用意したやつに限っては、600ワットで1分50秒ですね、うんうん、なのでちょっとやっていきたいと思います、はい、これね、身を崩さないように、まあ、冷凍して絶対崩せないですね。ね、これいりますか、ね、大丈夫、大丈夫ですか、これ。いや、これ大丈夫です。大丈夫ですか、大丈夫ですか、はい、僕も今大丈夫なのか若干心配です。大丈夫ですか。この水餃子はね、水を大さじ1杯かけてかけます。表面にね、豆のかけてラップでします。こんな感じで、まあ、種も仕掛けもないですね。はい、で、これで1分50秒、はい、できちゃうやつじゃん。1分50秒、これできちゃうやつですよ。はい、はい、スタートしました。一ついいですか、もう僕ほぼ作り方分かったんですけど。あ、そうですよね、はい、まあでもね、大事なのは味ですからね。そうそうですよ、これ味結構びっくりしました。これやっぱりこう水餃子だとちょっと優しいさは伝わってくるんですけど、優しいだけで結構終わっちゃうことがなるほど。でお酒と合わせようとすると、やっぱこのマーラーの刺激がちょうど、まあ、優しいだけで終わる男ではないってことですね。もうこの状態で美味しい水餃子です。あ、熱い。熱い、熱い。絶対美味しいです、これ。これで完成ですか。これで完成じゃないんですけど、さすがに。これ完成ですか、はい、ね、これ、はい、お、ここでこれよく振ると、うん、ひき肉がこういう感じで、大事なポイントです。大事なポイントですよ。はい、いけますね。まさか、うん、かけちゃうんだ。いや、まあ、これなんでかっていうと、うん、まあ、これでもう一回熱するんですね、うん、あ、ここで熱するんですね、はい、そうすると水餃子の皮にマーラーが味がついて、うん、あ、このじゃあソースを染み込ませるみたいな感じですか。そうなんですよ、かける
球だけではなく電子レンジでちょっと、はい、まあこう味付けをしながらこう蒸すみたいな、あちょっとかけます、ちょっとね、なじませ、はい、なじませ、はい、ラップをかけますと、はい、この袋をね作り方に従って、ね、二重に、はいはいはい、じゃあこれで600ワットで40秒で、うん、40秒でいいですね、はい、はい、いきたいと思います。お、あ、整いました、整いました、早い、はい、早い、ここに水餃子の皮がまた染み込みます。あ、でもうまそうだ、あ、めっちゃうまそうだ、ほら、ほらお皿は家にある一番おしゃれなやつそこはそこ重要なんです、はい、そこ重要なんです、で、こういう感じで、はい、お豪快に流し込んでいって、流し込んで、あ、でもまあ、うまそうだ、いや、うまいんですよ、これはそう、意外とネギね、ドバでネギドバ、ドバで、あ、ネギはいっぱいかけたほうがいいですね、いっぱいかけたほうがいいです、まあ、うん、こんな感じで仕上がりました。ネギダクですね、はい、ネギダクです、四川餃子の完成です、イエーイ、うまそうというか、まあうまいだろこれ、はい、ではですね早速、はい、はい、できましたので試食をしていきたいと思いますが、はい、おつまみレシピなのでですね、はい、乾杯、乾杯、乾杯、僕の四川餃子どうぞ、はい、じゃあ、はい、いただいて、ゆうちさんからちょっとびっくりしますよ、いただきます、うまいね、いや、そうなんですよ、もうあのね、でもちょっと言わせて言わせて、はい、いや、めちゃめちゃうまいけど、はいはい、ほぼほぼこのソースの力ですよね、これね、いや、そうですよこのソースの力を僕は最大限生かす、でも、うんうんうん、めちゃめちゃうまい、めちゃめちゃうまい、めちゃめちゃうまい、で、家でこれめっちゃうまい、一番おしゃれなお皿に、うんうんうん、乗っけてちょっと皿で飼ってるとこないですか、皿で飼ってるとこあるじゃん、課長、このお皿、うん、自宅から持ってきたんでしょ、自宅から持ってきたんでしょ、さらにこだわってるけどいや、そうですよ、じゃあいただきます、はい、うまっ、いや、これもうまいけど、はい、まあ、予想通り、うわ、マーラマーボー豆腐がめちゃめちゃうまいから、はい、そうですね、これ超うまいんすよ、そうですね、俺ら使い込んできたから、いや、それ、まあ、予想はできたけどまあそうですね、超うまいんすよ、はい、これ初めて食べる人は、はい、ひっくり返るうまさ、うん、初めて食べる人はもうひっくり返る、うん、もう一個食べていいですか、食べてます、食べたくなる、ね、これが正直な感想です、うん、そうだね、もう一個食べていいですか、じゃあ俺もいいですか、僕、うん、めっちゃめちゃうまいんだけど、うん、悔しい、で、何がですか、悔しい、悔しい、何がですか、いやいや、もうだって、はい、もういや、ほぼほぼもうあのここ食材の力じゃないですかもうそうですよ、そうですよ、それでこんな、はい、こんなにうまいのは悔しい、だからもう僕は完全におんぶに抱っこですはい、僕のレシピは皆さん、ぜひ僕の四川風餃子に、投票してくださいね、投票してくれた方には僕たちから5名ずつプレゼントがあります。どういうトーンなんですか。どういう気持ちで言ってるんですか。ちなみに僕が用意したプレゼントは、映えるお皿1点、そしてアンドサインです。サインには、うん、あなたの彼氏って書いてあります。みんなの彼氏です。そうですね。はい、ね、お皿これもう。私物です、いろんな、た僕が料理とかあの、うん、サワラの煮付けとか作ったやつが載ったりとかすいません、そういうの気になる方はちょっと、はい、いらないですって言ってくれればいいかもしれないですね、いやプレミアつきますよ、プレミアつきます、はいはい、ということですね、はい、このマーラー料理対決は皆さんの投票で優勝が決まります、はい、投票方法はこちらでございます、はい、こちらです、こちらです、次はですね、清さんに料理を披露していただきます、はい、清さん、どんなん作るんですか、僕はね、イタリアンに行こうかなと、イタリアン、はい、これマーラーって書いてあるじゃない、マーラーマーボーって書いてあるじゃないですか、これピザを作りたいと思います、うん、ピザですか、どういうことですか、でも四川ですよ、これ楽しみにしててください、これいやいやいや、ちょっと歴史に喧嘩を売ってません、大丈夫ですかじゃあ美味しいものをじゃあ、キヨさんが次に作ってくれるということで、うん、はい、皆さん、ぜひ次回もお楽しみに、お楽しみに。